強くなるために大事なことね。なんだっていきなりそんなことを聞くんだい、エレン。俺は巨人をこの世界から駆逐したい。そのために兵長や先輩方のようにもっと強くなりたいんです。ああ、そうだ。向上心を持つのはいいけど、あまり無茶な真似はしないでおくれよ。ああ、もし君を死なせたら人類にとって大きな損失だ。やはり巨人化の能力について解明するのが先決だと思うが。うん、これからやってみたい実験もたくさんあるんだ。何回連続で巨人化できるのかとか、運動性の検証とか。分隊長、鼻息が荒すぎます。それくらいにしておけ。こいつの意識を服従させることは誰にもできない。俺から言えることがあるとすれば、そいつらのような同期や他の調査兵の連中と仲良くしとけってことくらいだ。特に今度てめえら二人に受けてもらう任務では仲間との連携が必要になる場面も多いだろうからな。ああ、やってやる。俺たちならきっとやれるはずだ。だがエレン、一つ言っておく。お前が俺たちのような兵士を目指すことは構わねえが、俺たちはお前の代わりにはなれねえ。覚えておけ。代わりはいないか。いや、考えても仕方ねえ。今は次の任務を成功させることを考えよう。行くぞ。今回の任務は難しいって話したが、俺たちならきっとやれるはずだ。巨人を駆逐して必ず任務を成功させてやるぞ。かかってよ。そうだ、このまま手ごわい。落とした。始末してやる。やるよ。片付けよう。相手になるよ。片付けよう。片付けよう。相手になるよ。さあ、そうは神よ。エレン、私はまたあなたに助けられた。別に世話焼かれっぱなしなんて悔しいしな。始末してやる。どうだ。手を貸して、お願い。次だ。一緒に戦って始末してやる。
一人じゃうまくいかなかった。お前がいてくれたからだな。お前とは結構長い付き合いになったな。これからもよろしくな。あの任務は兵長の言った通り大変だったな。しかしお前がいてくれて助かったよ。一人じゃ危ねえ場面も結構あったし、ありがとな。俺もお前みてえに、いや、お前以上に強くなってやる。アルミ、さっきの講義なんだけどさ、わかんねえところがあって。おい、アルミ。ごめん、聞いてなかった。明日でもいいかな。ああ、別に構わねえけど。なあ、あいつどうしたんだと思う？最近アルミンのやつ夜遅くまでなんかやってて、あんまり寝てねえみたいなんだよな。あの様子ちょっと心配だな。手分けしてあいつを探しに行こうぜ。僕の役立たず！うわあ！いつからいたの？もしかして見てた？ってわけじゃないんだけど、実は少し前にキース教官に呼び出された日があっただろう。あの時壁上固定法の運用について意見を求められたんだ。その時の僕の意見が実際に採用されて
ちょっとした成果を上げられたまでは良かったんだけど、その評判を聞きつけたハンジさんに調査兵団全体の演習計画を立案してくれって言われて、そんな大役僕なんかに務まるのかな。その君を見込んでまた頼みがあるんだけど、全体演習が失敗しないように手伝ってもらえないかな。本当？君に頼んで本当に良かったよ。ありがとう。それじゃあこれからよろしくね。迷惑かけて悪いけど本当に頼りにしてるんだ君のこと。お前、なぜ訓練に遅刻した？たるんでいるぞ。そんなに罰を食らいたいか？先輩、勘弁してやってくれませんか？こいつ昨日からひどく体調が悪いんですよ。頭痛と吐き気とめまいと四十肩と恋煩いが止まらないそうです。なあ、そうだったよな。そういうわけです。罰を与えるのは酷じゃありませんか？ち、調子が悪いなら仕方ないな。わかった、今日だけは特別に許してやる。なんとか切り抜けられたな。バカな先輩で助かった。ああ、お前に恩を売っておこうと思ってな。いいか、これで貸し一つだぞ。きっちり働いて返してもらうからな。
おい、そっちの部屋の掃除は済んでるのか？おい、お前の顔についてる目玉は飾りか？俺には埃まみれの小汚い部屋が見えるんだが、まず床の拭き掃除がなってね。よく見てみろ。紙、糸くず、カビ。この調子じゃまだしばらくかかるな。一旦休憩にするぞ。紅茶の支度をしろ。悪くねえ。お前、紅茶の入れ方を誰かに教わったことがあるのか？そうか、いい親を持ったな。感謝することだ。こっちはひとまず旧大典ということにしておいてやるが、これが終わったら掃除の続きだ。まだ休む暇はねえぞ。いや、そっちも大変だったみてえだな。どうだった？リヴァイ兵長は。そうだよな。けど他人だけじゃなく自分にも厳しいからこそみんなあの人についていくんだろうな。おい、もう帰るところ？いや、リヴァイの指導とやらはどうだった？やっぱり最初は掃除とか紅茶の入れ方から？だと思ったよ。まあリヴァイは昔からあんなだからね。ハンジさんは兵長より先に調査兵団にいたんですよね。昔の兵長ってどんな感じだったんですか？今と大して変わらないよ。リヴァイは地下街で有名なゴロツキだったらしいんだけど。あ、その話ペトラさんから聞きました。団長に下る形で調査兵団に連れてこられたとか。うん、そうそう。まあ私も詳細な経緯まではよく知らないんだけどね。おっと、あまり引き止めてもいけないな。それじゃあリヴァイの相手は大変だろうけど頑張ってね。
やっぱりいたか。ミケが君の匂いがすると言うから、本当にいるかどうか確かめに来たんだ。お前の匂いはもう覚えた。何か特別な力を秘めている。はっきりとは分からんが。そうだぞ、ミケさんの鼻はすげえからな。いや、なんとなくだがな。しかし、大きくは外してないだろう。実際のところはミケ本人にしかわからないんだから、あんまり真に受けない方がいいかもしれないよ。ところで、兵団の仕事には慣れたか。知りたいことがあればこいつらに聞くといい。二人とも優秀な兵士だからな。何かあればいつでも俺たちに相談してくれ。今は何か聞きたいことはあるか。まあ協調性は必要だろうな。壁外任務で単独行動というのはまずねえからさ。じゃあそういうことだから、これからも何かあれば気軽に聞いてくれ。ああ、戦い方のコツとか兵士としての心構えなんかは先輩兵士としてそれなりに助言できると思うからね。あんたか。君か。
遅えな、エルヴィンの野郎ども待たせやがって。向かいの憲兵団が先に来ちまうじゃねえか。大方クソがなかなか出なくて困ってんだろうな。兵長、今日はよく喋りますね。バカ言え、俺はもともと結構喋る。すいません、俺があの時選択を間違わなければこんなことには。言っただろうが、結果は誰にもわからんと。団長、お前ら。女型の巨人と思わしき人物を見つけた。今度こそ確実に捕らえる。作戦は我々が王都に召喚される途中で通過するストヘスクで決行する。ここが最初で最後のチャンスとなる。目標をストヘスクの地下通路へと誘い込む。たとえ巨人化しても動きを封じて捕獲する。だが万が一その前に巨人化した場合、エレン、君に頼むことになる。目標への接触はエレン、ミカサ、アルミンの3人で行い、他の兵員は市民に扮して周囲に潜伏、目標を取り押さえる。さらに万一に備え、一部の兵士は完全装備で後方に待機、目標の監視を行ってもらう。君はこちらの班に入るように。奴は何をしてくるかわからねえからな、ちゃんと見張っておけ。目標はストヘスクの憲兵団に所属している。それを割り出したのはアルミンだ。女型は捕獲した2体の巨人を殺した犯人と思われ、君たち104期訓練兵の同期である可能性がある。ちょっと待ってください。104期って。その女型の巨人と思わしき女性の名は、兄レオンハート。兄、いや、もうすっかり憲兵団だね。アルミン、どうしてストヘスクに。兄、エレンを逃がすことに協力してくれないかな。このままじゃエレンは殺される。ボールシーナ内の検問をくぐり抜けるにはどうしても憲兵団の力が必要なんだ。あんたさ、私がそんないい人に見えるの？いい人か。その言い方は、僕はあまり好きじゃないんだ。自分にとって都合のいい人のことをそう呼んでいるだけのような気がするから。だから兄がこの話に乗ってくれなかったら、兄は僕にとって悪い人になるね。いいよ、乗った。行こう。この地下道は外扉の近くまで続いているんだ。なんだ兄、さっさと地下道の中へ来いよ。まさか暗くて狭いところが怖いとか言うなよ。いいや、私は行かない。そっちは怖い。地上行かないなら協力しない。何言ってんだてめえは。ふざけてんじゃねえ。たく、傷つくよ。一体いつからあんたは私をそんな目で見るようになったの、アルミン。兄、なんで
マルコの立体起動装置を持ってたの。捕まえた2体の巨人が殺されて調べられた時、マルコと一緒に整備した僕には傷やへこみで分かった。あの2体の巨人は兄が殺したの。さあね。でも1ヶ月前にそう思っていたんなら、なんでその時に行動しなかったの？今だって信じられないよ。きっと何か見間違いだって思いたくて。兄、お前が間の悪いバカでクソつまんない冗談で適当に話を合わせてる可能性がまだあるから、とにかくこっちに来い。この地下に入るだけで証明できることがあるんだ。こっちに来て証明しろ。そっちには行けない。私は戦士になり損ねた。もういい、これ以上聞いてられない。クモ、もう一度ズタズタに削いでやる。女型の巨人。アルミ、私があんたのいい人でよかったね。ひとまずあんたは賭けに勝った。でも私が賭けたのはここからだから。失敗だ。次の段階に移らなきゃいけない。立体起動装置は壊れてねえな。女型の巨人を引きつけるぞ。あいつを捕らえる最後のチャンスだ。急いでくれ。行こう。僕たちの任務は兄を捕獲することだ。僕たちにはもう後がない。これが最後の機会だ。ここで必ず奴を捕らえよう。やるよ。相手になるよ。片付けよう。アルミ、しっかり頼むぜ。分かった。やるよ。味方の巨人が逃げるぞ。各地に拠点を設営して逃走ルートを塞げ。始末してやる。やるよ。分かったぜ。ぼさっとしてんじゃねえ。行くぞ。なぜここに巨人がいるのだ。巨人がこんな内地に。ありえませんわ。相手になるよ。
振りほどしやがった。絶対に逃がすもんか。必ずここで捕獲する。罠を使えば攻撃のチャンスが生まれるはずだよ。そこを狙って奴を疲弊させるんだ。始末してやる。メガタの巨人を逃がすな。絶対にここから外へは行かせん。しっかり頼むぜ。了解。まだ動けるみてえだぞ。しっかり頼むぜ。分かったぜ。準備はできているぞ。さあ来い、メガタの巨人。どうだ。こっちは。片付けよう。わかった。始末してやる。はい。片付けよう。相手になるよ。今しかねえ。
型の巨人はまだ動けるようだね。次の拠点の設営を急げ。次だ。何をしているの？早く目型を仕留めなければ。兄は僕たちの攻撃でかなり疲れているはずだ。一気に決着をつけよう。兄を追い込んだぞ。今だ、エレン。あいつ壁を乗り越える気か。行かせない。これを縛って地下に運ぶ。あそこだけにいたの？もしそうじゃなきゃ、壁の中すべてに巨人が。あなたは、ニック司祭。あの巨人に、日光を渡るな。本格的な修復作業は
日没後に行うとして、そろそろ話してもらいましょうか。この巨人は何ですか？なぜ壁の中に巨人がいるんですか？そしてなぜあなた方はそれを黙っていたんですか？私は忙しい。貴様らのせいで教会も信者もめちゃくちゃにされたのだ。後で被害額を請求する。ふざけるな。何の真似だ。お前らは我々調査兵団が何のために血を流しているかを知ってたか？巨人に奪われた自由を取り戻すためだ。そのためなら命だって惜しくなかった。剣を下ろせ。私を殺して学ぶがいい。我々は必ず使命を全うする。わかった。死んでもらおう。くみ様。嘘嘘冗談。ねえニック司祭、壁って全部巨人でできてるの？ああ、いつの間にか忘れてたよ。こんなの初めて壁の外に出た時以来の感覚だ。怖いな。ああ、来たか。実は君に頼みたいことがある。ストヘスクに与えた被害も大きく、我々はもう少しここに留まらねばならない。そこで君にはウォールローゼ南区の隔離施設にいるミケたちに今回のことを伝えてもらいたい。要は早馬を飛ばして104機を監視してる奴らに今回の顛末をそのまま伝えろってことだ。異論はねえな。いい返事だ。よろしく頼む。この任務を終えたらそのまま施設にいる104機の兵士たちに合流してもらう。念のため全ての装備を整えておくように。準備ができ次第出発してくれ。以上だ。気持ちで負けたらダメね。
調査兵団は女型の巨人の正体であるアニ・レオンハートを拘束したが、強固な水晶体に包まれた彼女から情報を得ることはかなわなかった。一方、作戦中に壁が崩れたことで壁の中に潜む巨人の存在が明らかとなったが、
その衝撃的な事実が公にされることはなかった。そして女型の巨人捕獲作戦の決行前、調査兵団は女型の巨人の共謀者を探るため、新兵の一部をウォールローゼ南方の施設に隔離し、ミケ・ザカリアスら手だれの兵士たちに監視させていた。女型の巨人捕獲に貢献した彼はエルヴィンの命を受け、作戦成功をミケたちに伝えるべく短期で隔離施設に向かっていた。そんな彼を思いもよらない事態が待ち受ける。本当にあの子たちの中にアニレオンハートの共謀者が？さあどうだろうな。だが無視できる確率ではない。こっから南に行くと俺の村が近いんだぜ。私の故郷も近いですね。あれ足音みたいな地鳴りが聞こえます。は？本当です。確かに全員いるか。南方より巨人が多数接近、こっちに向かって歩いてきてる。直ちに馬に乗り付近の集落を回って住民を避難させなさい。南方から？壁は破壊されたと捉えるべきなのかな。私たち人類は負けた。いや、まだだ。人は戦うことをやめたとき初めて敗北する。戦い続ける限りはまだ負けてない。君はこんなところに来て一体どうしたんだ。女型の巨人のことか。すまん、こちらの状況もそれどころではない。ウォールローゼが突破されたかもしれないんだ。ここを切り抜けてから聞く。お前が完全装備でここへ来たのは幸運だった。手を貸してもらうぞ。いいな？104機と武装兵で構成した班を東西南北の4班に分ける。戦闘は可能な限り回避し、情報の拡散に努めよう。人や集落を発見次第離散していけ。なお南班と西班は破壊箇所を特定する任務を兼ねる。誰かこの地域に詳しい者はいるか？はい、北の森に故郷があります。その辺りの地形は知ってます。あとコネイも。南に俺の村があります。巨人が来た方向に近くを案内できます。その後俺の村に行かせてください。そりゃもう行ったところで無駄でしょうけど、でも行かなきゃいけないんです。わかった。南班の案内はお前に任せたぞ。近いな。武装している者は手を貸せ。巨人の注意を引く。その間に104機を先発させろ。了解。お前は俺たちの援護に回れ。戦う覚悟はできているな。いい返事だ。活躍を期待している。それぞれ行動を開始しろ。
104機には申し訳ない。我々のせいで無防備なままこの状況に放り出してしまった。ああ情けないところは見せられない。さあまずは接近する巨人を討伐するぞ。こんなもんだ。相手になるよ。池さん当たってます。ああ俺が巨人を引きつける。お前たちは104機を守れ。拠点を作ってくれ。ミケ分隊長がおとりになったの？一人で行くなんて無茶よ。ミケさんを信じろ。調査兵団でリヴァイ兵長に次ぐ実力者だぞ。ゲルガー、拠点を作ってもらえるかい？周囲に巨人がいないか確認したい。ああ、任せておけ。巨人確認！全速力でかけろ！戦闘開始するぞ！やるよ。次だ。相手になるよ。よし、この調子だ。この先も可能な限り巨人との戦闘を避けて進もう。なんだか悪い予感がします。近くに巨人がいそうな気配というか。巨人がいそうな気配か。装備に余力があれば拠点を設営したいが。片付けよう。悪くないな。その調子で頑張ってくれ。こんなもんか。巨人が出てきやがった。なんとかして切り抜けねえと。やるよ。始末してやる。片付けよう。相手になるよ。やるよ。島スケルガーさん任せます。討伐完了。任せなさい。片付けよう。こんなもんだ。島スケルガー相手になるよ。討伐完了。はっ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 。やるよ。片付けよう。特攻撃を始末してやる。ゲルガーさん戻した。分かった。任せとけ。じゃ進めないよ。
やるよ。片付けよう。相手になるよ。ジェルガーさん頼みます。どうだ、任せとけ。さあ、じゃあ戻した。君にはミケの様子を見てきてもらいたいんだが。拠点はここだね。逃げ遅れた村人がいるかもしれんな。お前だけでは手が足りんはずだ。俺たちも行く。しっかり頼むぜ。殺すな。任せておけ。
相手になるよ。やるよ。次だ。兵士さん、ありがとうございます。おかげで助かりました。さっき拾ったものなんですが、よかったら使ってください。わかった。やるよ。こんなもんか。三毛分隊長、104機の離散完了しました。何か手伝わせてください。お前たち、します。よし、周辺の巨人を討伐する。手を貸せ。三毛さん、当たってます。当たった。里村、人間の匂いがする。逃げ遅れた村人がいるのか。班員たちが離散した方角に巨人が向かっているようだ。班員たちの向かった方角の巨人を討伐し、他の者と共に撤退しろ。俺はここでもっと時間を稼ぐ。頼むぜ。任せておけ。落とした。巨人が、誰か来てくれ。救援要請を確認した。援護に向かう。こんなところにも村があったのか。逃げ遅れた村人がいるかもしれない。こんなもんだよ。すまない、助かった。あんたたちもどうか無事で。やるな、俺も負けちゃいないぜ。片付けを、よろしくな。しっかり頼むぜ。任せておけ。畜生、もうダメだ、助からねえ。ありがとう、助かった。片付けを。
手になるよ。始末してやる。よろしくな。しっかり頼むぜ。任せておけ。やるよ。相手になるよ。よろしくな。しっかり頼むぜ。わかった。片付けよう。俺たちも散らばるぞ。ニケ分隊長、無事でいてくれよ。
腰につけた飛び回るやつ。まあいいや、持って帰れば。人は戦うことをやめたとき初めて敗北する。戦い続ける限りはまだ負けてない。あ、もう動いていいよ。しかし、面白いことを考えるな。Thanks for joining me on this epic gaming journey. Remember to smash that like button, subscribe for more awesome content, and I'll catch you all in the next adventure.